おかえり。あれ、どうしたの？ほら、顔上げて、こっち向いて。ん？どうしたの？今日はもうボロボロだよ。うん、入りな。お疲れ。大丈夫だよ、全部洗い流しちゃえばいいよ。新しいボディウォッシュも買っといたよ。かわいい。いい香り。それだけじゃないんだよね。それは角質オフまでできる新ボディウォッシュ。あ、つるん。天使の柔肌に。じゃじゃーん。お、天使でしょ。ニベアエンジェルスキンボディウォッシュ、綺麗だよ。お風呂上がったぞ、早く入れ。やだ、もう兄が私の帰りに入ってきて。できるかよ、どうせまた気使いすぎて疲れてんだろ。ごめんね、遅れちゃって。全然全然いいよ。そうなんだ、大変だね。だよね、だよね。はい、新しいの。ぬ、ほう。何？エンジェルスキン？使えばわかる、ほれ。わー、ふわふわ、ふんわり。何これ、私史上最高のつるんだわ。天使の柔肌に洗う、角質オフ、潤うがこれ一本で、ニベアエンジェルスキンボディウォッシュ。やっぱりした。ん？お兄がエンジェルか。目指せ天使の柔肌。プレゼンさ、またやり直しなのよ。そう、かさつく。僕の作っただし巻き食べる？もうかちゃん、なんでもできる。しかし、肌も気分もかさつくことばかりよね。赤ちゃん、お肌かさついてないね。なんで？なんで？皆さん、角質オフしてますか？角質オフって何？え？ピーリングとかスクラブのこと？みんな、ちょっと見て。おすすめなのはエンジェルスキン。ここからが大事です。普通にこのボディウォッシュで体を洗うと、うんうん。で？すると、その泡の中の角質クリア成分が角質オフもしてくれるんです。角質までもが、にわかには信じがたいな。さらにヨーグルト美容成分がつるんな柔肌に。洗うだけでか。おお、ファンタスティック。すごい、使ってみたい。今日帰り買いに行こう。私も角質オフまでできる新ボディウォッシュ誕生。ニベアエンジェルスキンボディウォッシュ。角質オフしてきたよ。憩いの場としても利用しやすい環境となりました。いいじゃない。ありがとうございます。やったね。はい、4番。さあ、天使の柔肌に。4番用意。おかえり。うん、入りな、お疲れ。ラブストーリーっていうのを僕本当最近あまりやってなくてですね、ちょっと恥ずかしい一面もあったんですけど。大丈夫だよ、全部洗い流しちゃえばいいよ。頭ポンポンってやっぱりなかなかしてこなかったのでこっぱずかしかったんですけど、なんかまあでも そういう部分ではなんかちょっと見てほしいなってね思いました。それだけじゃないんだよね。じゃじゃーん。お、
天使でしょ。お風呂上がったぞ、早く入れ。やだ、お兄私の代わりに入ってきて。できるかよ。何、エンジェルスキン使えばわかる。ほれ。現場がすごく柔らかい雰囲気だったので、すごくやりやすくて良かったなと思いました。僕は実際に妹がいるので、妹にもおすすめしようと思いました。妹をはじめ彼女を含め会社編とかでいろんなパターンを取れて、こう皆様にこう天使の柔肌になるようにおすすめしていくところが、まあ、すごく楽しく撮影できたので良かったなと思ってます。目指せ天使の柔肌。じゃあ OK です。お疲れ様でした。皆さんこんにちは、この度ニベアエンジェルスキンボディウォッシュの広告に出演させていただくことになりました岡田雅樹です。エンジェルスキンボディウォッシュは洗うだけで角質をオフしてつるんと潤う新しいボディウォッシュです。3種類の香りがどれもいい香りで泡立ちもいい商品になっています。ぜひ皆さんにつるんとした天使のような肌を目指していただきたいなと思います。ニベアエンジェルスキンボディウォッシュをぜひ使ってみてください。